らないな。痛い痛い。こんな感じ。見えない。いただきます。いい加減そう。そうでも。そうや。今日箸忘れたよ。これコンビニで買ったんだよ。この方。ね。なんで白の置物。ね。春菊。何人分食べるんだっていう。豆腐。いとこには箸が忘れちゃったから。あ、なんか箸がなくて作ったんだけど、とっても素敵な箸ができましたね。あっち。よいしょ。卵。いただきます。やば。入ってるかな。
うまっ。めっちゃうまっ。目線カメラ。めっちゃいい。超綺麗な。綺麗な。